こんにちは、テルログです。今回の動画はテルログ初めてのゲーム動画になります。12月に PS5 でリリースされたばかりの MSFS2024 という飛行機を操縦するゲームになります。こちらのゲーム、実際のリアルな世界を飛べるというゲームになります。ちょっとあまりピンときてないかと思いますので、実際にこれから飛行して皆さんにお見せしたいなと思います。今回は私の地元山形県の上空を飛びたいなと思います。では山形空港から離陸します。テイクオフ。
3にデシマル3で東京センターと交信せよ。